のほほんのほほほのほほんのほほほ笑顔がつながる飛んでく、はい、飛んでくですね笑顔が飛んでくエミエミチャンネルなんでやねん知らんけど始まるよ。こんにちは、エミエミチャンネルパーソナリティの村越恵美です。今日はビーガン仙人で グリーンピースちょっと待って、もう一回今日はビーガン仙人でグリーンピースジャパンの活動をされているすすみんさんがゲストでお招きしております。花びらのダウンジャケットで登場します。それではどうぞ。すすみんさん、こんにちは、はい、今日はありがとうございます。はい、よろしくよろしくお願いします。今なんか素敵な場所にいらっしゃるんですけど、どちらにいらっしゃいますか？ あの代官山のいつもの僕の休憩場所、はい、東京音大の、はい、うん、休憩スペースなんです。気持ちいいですか？はいはい、あの緑があるんで、はい、ちょっとねここでゆっくりしてからいつものカフェに向かうところです。はい、はあ、そうなんですね。あの今着ていらっしゃるジャケットがあそうそう素敵なんですけど、はい、そしてあの、はい、なんか特別なジャケットみたいなんですけど、ご紹介してくださいますか？はい、あのこのジャケットですね、はい、実は全て植物性素材でできてまして、はい、花びらでできてるんです、ね、すごいですね。花びらのダウンジャケットって今までは全部羽毛でできてるんですけど、うん、まあ、鳥の羽をむしって、はい、実はダウンジャケットできてるんですけど、うん、まあ、そういうことはちょっとやっぱり動物に鳥にかわいそうだからということで、うんうん、はい、まあ、メーカーがあの花びらで作ろうという、まあ、植物からですね、はい、作ろうということで、はい、まあ、H&M から発売されてるのを買ってきたんです、はい、今日さっき買ってきました、はい、すごい色は何色かあるんですか？色は一色で今のところの白だけでしたね、見たら。だから他にもあのビーガンのレザーですとか、はい、T シャツですとかたくさんあったんですけど、はい、この、あのダウンジャケットが、まあ、僕は寒がりなの、はい、これが一番いいかなと思ってこれにしちゃったんだけど、あのすすみんさんはあの環境のこととか、はい、環境問題の活動とか、はい、あとビーガン仙人さんでいらっしゃるんですけども、ちょっと今日はその、はいはい、お話を聞きたいんですけど、最近本を出版されて、その中に、私の興味持ったのが水亀座の時代、これから水亀座の時代、ビーガンという生き方、で、あの個人の心、ハートの、あの生き方っていうか、それをちょっと教えてもらいたいんですけど。あのまあよくいろんな本見ると水瓶座の時代っていうのは、まあ、これからの2000年だったかな、うん、あの人が心を開いて生きる生き方っていうふうに、まあ、書いてあるんですけど、はいはい、まあ、単純に言えばあの今までの人っていうのはその心を閉ざして辛いこととか、はい、まあ、そういうことを感じないようにして生きていた、はい、でもそれを心を開いて、はい、まあ、いろんなことを正直に感じたり喋ったり、はい、ハートをオープンにして生きる時代が、はい、まあ、水瓶座の時代って言われてます。私もなんか心閉じてたんですね。あ、そうですか。だけど心開いてオープンで生きようと思うようになりました。はい、あの、はい、まさにそういうことが、うん、あの水瓶座の時代でいいんじゃないでしょうか。そうなんですね。はい、あのあと時代が新時代の常識って書いて、うん、あの本の中にあるんですけど、あの、はい、変わるときはガラッと変わるっていうか、そんなあっという間に変わるって書いてあったんで、それってどういうことなのかなと思って、はい、あのすすみんさんの観点で、うん、やっぱり人が常識と思ってることが変わるときって、うんうん、なかなかあの時間がかかったり、人、はい、あの簡単には変わらないわけなんですけど、はい、でもそのコミュニティの人が、はい、まあ、ある一定量の、はい、例えば 5% とか 6% とか超えると、はい、
まあ、もちろんその内容がいいことであることがもちろんなんですけど、みんなが納得して、はい、一気に変わるっていうのが、はい、なんだろう、ティッピングポイントっていうんですけど、はい、そのティッピングポイントを超えると、その洪水が、あのダムが崩れ出すようにドカーンと一気に変わる、はい、へー、それ、はい、それが起こるんですか、ティッピングポイント。そうですね、おそらく植物性食品、ビーガンっていう僕が今、うん、はい、進めてるものに関してはそういう生き方がそうなるでしょうね。へー、あのビーガンになったのはいつからですか。僕は 5,6 年前だと思います、うん、あの徐々になっていったんですか。そうですね、あの決意したのは、はい、その時なんですけど、はい、でもあの僕って、まあ、本にも書きましたけど、はい、結構自分に無理ができないたちで、はい、あのまあ、いきなりビーガンやって挫折するよりはちょっとずつ自分のできることから、うん、はい、ということで、まあ、お肉をやめて、はい、魚をやめて、はい、それから乳製品をやめてとか、はい、まあ、段階別に進めていくのに何年かかかってます、はい、へえ。どうしてビーガンになろうと思ったんですか、すすみんは。きっかけは YouTube ですね。あ、まあ、さっきの動物の羽毛じゃないですけど、はい、そういうのをむしってる YouTube とかあるわけですよ、はい、まあ、残酷なシーンがやっぱりいくつかあって、はい、お肉を食べるために動物を殺さなきゃいけない場所もあるわけですね、屠殺場、はい、まあ、そういうのを取材してる写真があって、はい、それを見た時に、うん、あ、自分ってこういうもの食べてたんだと思って、うん、ちょっと減らしていこうって思ったのがきっかけです。あのでもビーガンじゃない方もいらっしゃるし、本にも卵かけご飯美味しかったぞって、はい、書いてあったりしてはい、時々はそういうものを食べたりする時もあるんですね、すすみんも。あの特にサステナブルなものであれば、うん、厳密にダメとは知ってません。あの例えば卵なんか分かりやすいですけど、はいはい、ね、鶏が健康な状態で、うん、あの優しく飼われている、はいはい、まあ、自分のペットのような鳥が産む卵は全然いいじゃないですか、はい、そうですよね。そういう抵抗、自分にとって抵抗がないもの、はい、素性が分かりやすいものは鳥を、はい、とってもいいよ、うん、あの取るときはあります、うん、そうなんですね。サスティナブルっていうのは、はい、地球とか動物に優しいサスティナブルってすすみんはどう考えてますか。そうですね、サスティナブルって要は一言で言うと持続可能ということなので、うんうん、持続可能っていう、まあ、要は人間が地球で住むことが持続可能って意味なんですよね、はい、で、あのなんだろう、牛肉とか豚肉とか、うん、まあ、要はお肉を食べる生活っていうのは、はい、一言で言うと地球環境にかける負荷がすごい高いんですよ。あ、まあ、水をたくさん使ったり土地をたくさん使うので、はい、まあ、あんまりサステナブルじゃないんですね。うん、でそういう動物愛護以外の観点からもサステナブルな生活を心がけると、はい、やっぱり小食になっていったり、はい、まあ、お肉っていうか動物性食品を食べないような生活になっていったり、うん、まあ、あのね、電力消費をちょっと減らそうとか、はい、まあ、なんかこう地球に優しいことを自分で、はい、考え出す、はいはい、そのうちの一つです、ね、あのグリーンピースジャパンの活動もされてるじゃないですか、すすみんは。それで、はい、その環境問題の根本的なのはやっぱりビーガンなんですか。あの、いや、たくさんありますけど、はい、あの入り口はたくさんありますよね、プラスチックを減らすので、はい、うん、はい、まあ、今日僕は持ってますけど、こういうボトル持ち歩いて、はいはい、スタバでコーヒー飲むときはこれに入れてもらうとか、うん、はい、プラスチックを減らすとか、はい、で、あとは電力を東京電力じゃない、原発推進じゃないところに変えてみるとか、あ、人によって切り口はいろいろあると思うんですけど、はい、一番簡単だなと思ったのは僕にとっては食事、食事からお肉とか、あ、そういうものを減らすっていうのが一番簡単だったんです。うん、私はお肉とかいろいろ食べてるんですけど、そういう人は、うん、なんて言うんでしょう、どうやったら減らすというか、うん、うん、優しい飼い方をされてるお肉とか取っていったら
それは環境に優しくなるんですか？そうですね、例えばグリーンピースが出している方針というかアドバイスは、はい、今食べているお肉の量を、うん、ゼロにするんではなくて半分にするということを推奨しています、ね、はい、そうなんですね。その半分もできれば国産というか、はい、まあ、要は質がいいものですよね、はい、動物に優しいもの、うん、動物に優しいというか、まあ、なんていうか動物福祉がちゃんとされているお肉であって、うん、はい、さっき僕が言ったように工業型で、うん、はい、オートメーションで育てられて殺されるんじゃなくて、うん、ちゃんと可愛がられて、まあ、家畜として殺されているお肉も、まあ、一部にあるわけですよ。日本にもあると思うんです、はい、そういうのをやはりなるべく手に入れて食べるんであれば、うん、やはりいいんですね。より環境にはいいと思います、はいはい、私もじゃあ半分にして。でもお肉はすごい食べるんですけど、すごい量が減って、で今水筒を持つようにしていて、はい、なんかちゃんと環境のこと考えなきゃなと思っているんですね。もう環境破壊がすごく進んでるじゃないですか、うん、だけどやっぱりデジタル化していっている生き方なので、うん、こういうデジタルな科学テクノロジーと SDGs というか環境問題といいようになんて言うんですか、なんか働きがあればいいですよね、これから。そうですね、はい、科学は別に善でも悪でもないので、うん、はい、人の心が、はい、さっき言ったように水瓶の座の時代になって、うん、ハートが開いていけば、はい、当然人の痛みが分かるようになるし、うん、まあ、動物にも優しくなっていくと思うので、そうですよね、うん、そういう心で科学とかテクノロジーを使っていけば、はい、いい方向に使われていくんじゃないですかね。はい、はい、これからの活動とか、すすみんさんのこれからの活動、どんなことをされていくんでしょうか？それが自分でもよくわかんないですよ、とりあえず、はい、ビーガンの生活を単に、はい、まあ、カフェとかこういう服とかを、はい、まあ、日常生活に取り入れていくっていうことは、はい、多分そういうスタンスは変わらないと思うので、はい、うん、サステナブルでシンプルな生活を心がけるっていう、はい、まあ、それですかね、はい、それを発信していったり、ね、みんなと共有していくっていうのが僕の生き方になるかと思います。はい、はい、ありがとうございます。私もなんか、はい、すすみんの本を読んでるので、ちょっとそれをいろいろ自分でできることもやっているので、これからこれから皆さんにそういうヴィーガンと環境に優しい生き方のイベントとかあったら教えてください。そうですね、今なかなかグリーンピースとかではオンラインのイベントだけで、うん、はい、直接皆さんと会ってっていうのが今難しい状態なので、はいはい、個人でセオリツヒメカフェというところで、はい、植物性食品プラントベース、はいはい、ビーガンの食事体験の会を、はい、だいたい月に1回か2ヶ月に1回はやってますので、はい、それへのに来てくださるといいかなと思います。はい、わかりました。じゃあ皆さんもセオリツヒメカフェですすみんの講座受けてもらったらいい、わかりやすいですよね。え、だいたい僕がやってるのはセオリツヒメカフェか、はい、今日これから行く代官山のシュンドラパンドラっていうお店がありますけど、はいはい、まあ、だいたいそういうイベントができそうな場所が、はい、カフェがいくつかあります。そこを借りしてやってることが多いです。はい、はい、あとはグリーンピースジャパンの方の活動はインスタとか見れば。そうですね、グリーンピースジャパンの僕が関わってるのは、はい、チームプランツというインスタがあって、そこはビーガンのレシピを公開してるんですけど、はい、グリーンピースの大元のインスタがすごい分かりやすいので、うん、まずは初めての方はそこを見ていただいて、はい、ビーガンになるとどこがいいのかとか、はい、プラスチックを減らすと何がいいのかとか、はい、まあ、そういう基本的な情報がインスタに載ってます。はい、まずはそこから見ていただくのが、はい、嬉しいです。はい、愛が溢れる水瓶座の時代に
なるというその話は本に載ってる。すすみんの愛のある話。なんか受けてる。何が受けてるんだろう。え、違う、私が噛んじゃったから。噛んだのね。うん、生命に敬意を払う生き方、愛のある生き方、それをすすみんにちょっと教えてもらいたいなと思って。最後に愛のある生き方を、うん、がどうするかってこと。そうそうですね、まずは自分が感じていることとか、はい、なんだろう、閉じ込めてることをオープンにするってことじゃないかな。僕がそれを何年かかけてやってきたんですけど、はい、僕は自分の心を閉ざして生きて長いこと生きてきたので、自分がどう感じているか分かんなくなっちゃってたんだけど、うん、でももう嫌なものは嫌だって言うとか、はい、これはやっぱり黙ってるとおかしいよねとか、うん、泣きたい時は泣くとか、うん、まあ、自分の悲しい、辛い、楽しい、まあ、楽しいもそうなんですけど、はい、で封じ込めてた感情をオープンにして、うんうん、はい、人間らしく生きるということを心がけました。はい、わかりました。ありがとうございます。こちらこそありがとうございます。はい、じゃああとは何かすすみんから皆さんに一言お願いします。そうですね、うん、見てる人ってどういう人なのかな。ビーガンに興味がある人なのかちょっとわかんないですけど、はい、今環境にいいことってやっぱり地球の人類にとって結構急ぎの問題で、はい、急ぎ人によっては、うん、本当に例えば 4,5 年とか10年このまま放置しちゃうと地球は生きられない環境になるっていうようなレポートをしている科学者もいるんですね。へー、でそれに対してまあ反論もいろいろあるわけですけど、はい、でもそれが本当だったとしたら、はい、今すぐ本当に手を打たないと間に合わないので、はい、まあ、僕はその科学者の議論の結果を待つんじゃなくて、はい、まあ、自分ができる環境にいい、はい、地球に優しいと思うことをどんどんやるようにしてますので、はい、皆さんもよかったら自分ができることから別にビーガンにならなくてもいいと思うので、はい、できることから協力してくださると嬉しいです。はい、はい、ありがとうございます。なんか今日、はい、こちらこそありがとうございます、はい、今日はすごいいいお話を聞かせていただきました。はい、どうもありがとうございます。どうもありがとうございました。はい、じゃあまた。はい、じゃあまた、はい、ありがとうございます。失礼します。いかがでしたでしょうか。地球に優しくて、動物にも優しくて、自分にも優しくて、これからの時代にぴったりだなと思いました。私も、サスティナブルな生き方していきたいと思います。環境に優しいこともいっぱい、自分にできることやっていきたいと思います。それではカービィ一緒にバイバイ。つながるですか。はい、笑顔がつながる。エミエミチャンネル。なんでやねん、知らんけど。